ギリギリ6時か。ちょっと始めるのがね、1分ほど遅れてしまいましたが、おはようございます、皆さん。本日、つい5秒前まで朝高校ライブの準備をしていて、リハーサルをしていないので、不安な、本日のアナウンサー、桐生ここです。おはようございます。起きていない人は、来たさあ、中身行くぞい。やっぱね、たまにはこういう時もあるよね。ちょっと1分過ぎちゃいましたね。まあ、仕方ないよね。ちょっと今、ネットフリックスがね、熱いんでね、いろいろとネットフリックス見てたら気づいたらね、そういうこともあるでしょう。それでは、本日ですが、なんとですね、朗報が入っているようなんですね。なんと、桐生ココシ、チャンネル登録者43万人イエーイっていうスライドをね、作る時間が本当になくて、皆さんには見えてるはず。皆さんね、朝ここ中毒者なんで、もう左側にね、私がニコニコってしてるのが見えてるはずなんですよ。まあ大丈夫、見えてるから。もうなくても大丈夫だよね。ありがとうThank you43万人も迎えちゃいまして、本当に皆さんのおかげです。ありがとうございます。無事に半年も迎えまして、デビューして、これからちょっと頑張って活動ももっと激しく活動をしていきたいと思います。これからもね、どうか応援をしてください。ちゃんとみんなスライド見えてますね。上で頭の上でガタガタ騒いでますから、やっぱこのように頭の上で騒いでいる有識コメンテーターの皆さんには見えちゃうんですよね。それでは次です。なんとたった今朗報が入りましたが、それと同時に秘宝も入っているようですね。なんと秘宝です。なんとですね、6月の度重なるイベントにより、タッチのこのクレジットカードが不正利用疑いで止められるという件が続出しているようなんですね。皆さん、こちらはですね、どういうことかと言いますと、タッチの子というのは私の桐生ココのファンのことなのですが、なんとですね、ちょっと止まったという発言をしている方も、頭の上にもおらっしゃいますが、あなたもでしたか。このようにですね、私6月はですね、誕生日があり、そして40万人を迎え、3D を迎え、お披露目ですね。そしてさらに半年記念ということもありまして、いろんなね、嬉しいイベントが重なったのは非常に良かったのですが、その度にね、スーパーチャットなどもいただいちゃって、とっても嬉しいんですが、ちょっとそのせいでね、スパムのようにスーパーチャットを投げ嬉しいんですけどね、もちろん嬉しいんですけども、ちょっと不正利用の疑いでカードを止められたんですけどという被害をね、訴える人がかなり多くなってきてしまったようですね。ちょっとね、こちらは一部の方をね、挙げさせていただきましたが、これはこれ以外にもたくさんおらっしゃいまして、ココ会長に2日で69件スパチャぶん投げたら、もう頭おかしいよ、もう。これに対して、桐生水越は月給が4桁万円を超える。夢があるが税金が怖い。6月はちょっとえらいことになりそうなようなんですね。もちろん皆さんに心から感謝をしております。ちょっとシャーブコンブ先生もね、毎日投げてらっしゃる方の一人ですね。非常に危険性が高いようですが、ちょっと恐ろしいっていう話をね、配信の中でしましたところ、なんとこれに対し宗教法人を立てろと言って、さらにスパチャでぶん殴られるということが起きたようですね。これは怖いですね。これちょっともうやばいっすね。これに対し有識者は狂ってる、もう狂ってま
ね、皆さんに注意喚起をさせていただきます。ですね、自分のカードが止まるまでのスピチャは気をつけましょう。皆さんに重大なことを言います。スピチャは家賃まで、どうか気をつけていただこうと思います。それでは次です。なんとですね、頭のおかしい人怖いですね。やっぱ怖いですね。なんとクソ雑魚速報が入っておりますね。こちらなんと以前も放送いたしました復活配信連続バン事件、こちらね以前もね朝ここで取り上げさせていただきましたが、これね夜空メルパイセンがね久々に復活という配信でね、なんと2回連続バンバンされてしまって、3回目でやっとなんとか配信ができたというこのようなことが起こりましたが、こちらですね、なんとこちらの事件が起こって以降YouTube くんに媚びを売る配信スタイルが確立されてしまったようですね。こちらお胸の部分がですね、ここちょっと隠れてますね。これ YouTube くん大好き、こびてますね。YouTube くんカップしてますね。これはセーフですね。見えてないですからね、お胸見えてないんで、これはね全くもってセーフですね。今のところこれでねなんとかバンを逃れておられるようですが、バンの事件はちょっと大変でしたからね。バンされ、そしてすぐに立てた枠で即バンされ、あれ枠作るのもいろいろと大変なのでね、この通りお胸を隠して現在配信を行ってるメル先輩、バン事件以降サムネもこの通り、これちょっと青のり貼ってありますね。まるで同人誌のような青のりが見られているようですね。これに対し有識者はYouTube くんの思春期が終わるまでの辛抱、ちょっと長い戦いになりそうですね。皆さんの意見はやめなさい。逆にセンシティブ。確かにちょっと逆にね隠されることの方が逆にセンシティブというのも感じられますね。いつかメルパイセンのお胸にも私の 3D のケツの時のように雑ボディペイントが施されてしまう日が来るのでしょうか。期待がされますね。バンといえば先日行われましたこちらの桜美子パイセンのこちらの配信ですね。引きこもりが外出連続3日間の話、こちらの配信がですね、なんと視聴者のウィークによりますと配信開始前に枠バンされてしまったようですね。配信開始、が来ると同時に配信バンされる桜美子、多分これがバン RTA 最速です。これはいやでも謎ですけどね、でもバンされてましたね。これは一体どういうことなんですかね。皆さんから草が草バン RTA さすえりさすがですよね。しかしこちらバンの RTA 最速といえば放送開始前にバンされた人が他にもいたような気がしますよね。以前朝ここで取り上げました。なんかちょっとねこちらの某ドラゴン氏がね放送の1時間前に削除されていたという事件があったようですね。これはこんなやつもいましたね。何をしたらこんなことになるのでしょうか。これに対し有識者はコミュニテ
テイガイドライン違反と YouTube 利用規約違反は異なるなどと言っていますね。まあ確かにちょっとこれは違いますね。なぜかと言いますとこちらの方はコミュニティガイドライン違反そしてリークによりますとさくらみこ氏は規約違反ちょっと違うんですよね。つまりボクシングで言いますと階級違いですね。なのでこちら利用規約違反会は最速は間違いなく RTA 藤沢みこパイセンそしてガイドライン違反会の最速はこちら私放送こちらですね同時に配信権限も剥奪されておりますのでどちらかと言いますとキルココスの方がヘビー級だったんですかね。どっちかというとヘビーだったのではないでしょうか。こちら両者ともに RTA 最速世界記録保持者として皆さん覚えておいていただきたいと思います。皆さんもちろんですねもちろんどちらも5番です。どちらも悪いことは本当にしてないですからそちらはご安心くださいね。ちゃんと正確なねRTA 保持記録となっております。それでは次に行きましょうか。なんとですね速報ですね。速報キルココシこちら無事に6月27日に皆さんご存知の通り 3D 化をさせていただきましたがこれによりですね過去の約束が果たされることになったようなんですね。一体どういうことなのでしょうか。そのヒントは第1回のこちら朝ココライブにあるようですね。確かにそのことを理解をして正義のために祭り石を倒すそうしてあなたから安全を取り戻しますと言いましたところココちゃんのことを倒すからななどとM 氏は言いまして 3D になった時のキャットファイトの生放送が決定をしました。ココさんの 3D が弾けて皆さんの待っているということです。現場からはお送りしました。誰だ1代目の声優好きって言った人はこらこちらはデビューして2日目のデビューして数時間後のあそこライブになります。内容よりも声が注目されているようですが1代目と声優同じっすマイクが変わったんだ。マイクが変わったんだよ。なんだ今は4代目違うよ。4代目だけどあれが1代目じゃん。あれも4代目だよ。全くツッコミどころが違うんだよ。というわけですからねこちら祭りパイセンもこれを覚えていてくれましたようでダダーン改めて 3D おめでとうありがとう祭りパイセンキャットファイトショーこれ始まりましたね。始まりましたよキャットファイトというわけでですね祭りパイセンそして私キルここやらせていただきましょうキャットファイトなんとですねもう運営にリングの設置を私依頼をしてるということで皆さん今後ですね祭りパイセンそしてキルココスとのキャットファイト 3D 配信計画しておりますので必ず楽しみにしておいてくださいね。楽しみっすね。絶対勝ちますよねえ。他にもねワタメとキャットファイトしたいなどいろいろとね希望がありますのででもワタメまだ 3D になってないからでもこれからなんと水
曜日にね、今週水曜日、明日にはね、かなたんから重大発表があるらしいですから、皆さんそちらもね、わためもその後来るんじゃないですかね。ドキドキしていてください。それでは次です。なんと、これ来ちゃいましたね。来ちゃいましたね。はーちゃま速報です。なんとこちらの赤いハート紙、先日行われましたこちらのお料理の配信ですね。お腹空いてきちゃいました。飯テロだよ、朝から。こちらたこ焼き作り with ルーナ先生。ルーナちゃんね、ルーナ先生やっぱたこ焼き作りといえばルーナちゃんということで、でも4期生のオフ会、4期生のオフコラボでトアの家でみんなでたこ焼き作った時、ただ一人ルーナだけは何もしてなかったんですけど、マジでルーナだけは体育座りして美味しそうなのはって言ってただけで、マジで何もしなかった女なんですけど、ルーナ先生がね、監修のもとたこ焼き作りというね、こちらオフコラボではなく通話をつないでの配信となりましたが、これがこの配信が行われたのですが、なんとたこ焼きを作るはずのはーちゃまし、たこ焼き器もタコも売っていなかった、などといい、なんとフライパンでたこ焼きを作成開始してしまったようですね。これこれなんすかね。お箸でエビ、エビも美味しいっすからね。エビめっちゃたこ焼きの具の中にエビ入れてエビ焼きってみんなやりますよね。私たこ焼き屋でバイトしてたんで、エビ焼きはちょっと許さないんですけど、でも美味しいんで好きなんですけど、これフライパンですよね。作ってんのってたこ焼きっすよね。上にたこ焼きって書いてありますよね。皆さんの意見は狂ってる。エビやんけ。たこ焼きとは哲学してますね。くさはーちゃまクレープやん。クレープに見えますね。これに対して有識者はもうどうにでもなれ。もうどうにでもなればいいんじゃないですかね。もう食えりゃいいだろっていうレベルになってきますね。ちなみにこの後ね、こちらの配信ではキムチなども登場しており、困惑を極めている姫を見られるということなので、皆さんぜひね、困惑したい人は見てみてくださいね。それでは本日覚えていただきたい英語の言葉は、お前の好きにしろ。こちらですね、もう好きにしてくれよって言いたくなる瞬間ってありますよね。もうあまりにも目の前のはーちゃまがわけのわからない時に、もうわかった、好きにしろ。もう好きにせえや。好きに生きて余生を楽しめ。そういう風に言いたくなる時があると思います。こちら英語にしますとね、このような表現になります。Do the fuck you want。do what the fuck you want ですね。what はね、省略しても大丈夫です。ただ省略しない方が文法としては正しいですから、このままで覚えていただきましょう。Do what the fuck you want。こちらですね、もちろん do というのはこれ、やれってことですよね。やれ。もちろん動詞、この何かをやるっていうのが一番文の最初に来た場合命令になるというのは皆さん知ってる人も多いと思います。Do the fuck you want。こちらですね。私すぐ省略した what 忘れた。what 必要ですね。Do what the fuck you want。こちらはですね、the fuck を突っ込むことにより強調をしておりますので、do what you want でも大丈夫です。ちょっとね、今 the fuck 使ったらちょっと恥ずかしいわっていう人は、do what you want。do what you want から始めてください。what you want というのは、これだけだと do なしでしたら、あなたが欲しいものになりますよね。欲しいもの、あなたが欲しいもの、それを
やれと言ってるわけですから、まああなたがやりたいと思う希望ですね。それを好きにやれ。そして基本的にですね、what このようにW から始まるwhat where when あとなんだか who あと何でしたっけ、5W とか言いません？これに関してはこの次にはプラスでthe fuck っていうのは必ずおそらく 99% この W から始まる言葉の後には the fuck つければ全部強調になるんで、基本的にはつけていただきたいと思います。how もですね、あと why ですね。そうそう why とあと how ですね、プラス how ですね。これは全部こちらの言葉全部はプラスファックをつけて覚えていただければ強調表現は完璧なのではないでしょうか。お前の好きにしろ Do the fuck you want。 まあ好きにしろだけでもね、英語は何度も言いますが、あなたのとか私のをちゃんと入れないといけませんので、こちらは入れております。そういうわけで皆さん、今日もここまで見てくれましてありがとうございました。今日の天気は梅干しの種の中身食べてみたいけど歯が欠けちゃいそうで怖い。確かに梅干しのね中身うまいんですよ。あれカリカリしてるなんか入ってるなんですけど、やっぱ普通の梅干しだとね歯折れそうになりますから、私ねわためにおすすめしといたんですよ。カリカリ梅でしたら割とバキって割りやすいよね。ねえみんなそう思いません？解釈一致ね。というわけで本日のアークサーバーのパスワードはカリカリ KARI ということで、皆さん本日も見てくれてありがとうございます。おはようございました。FUCK